最後には中国の人権問題についてちょっと考えてみたいと思います。はい、中国の西部にあります新疆ウイグル自治区、近年中国による人権弾圧が行われているとして問題となっています。4日火曜日にはトルコに亡命していたウイグル人の人々が中国政府によりふるさとに残された家族が弾圧を受けていると声を上げました。人権を軽視するような姿勢を見せる中国に対し、国際社会はどう向き合えばいいのでしょうか。数百人の男性が目隠しや手錠をされ強制収容所へ連行される様子。この映像は2019年に公開され、中国による新疆ウイグル自治区での弾圧の実態が世界に衝撃を与えました。別の映像では中国共産党への忠誠を強制される様子が。欧米などが批判する中国によるウイグルへの弾圧。神奈川県に住むムハラムさん。父親がウイグルで2017年、騒乱挑発罪で拘束。懲役6年の判決を受け、服役中とされます。ムハラムさんによると、父親はイスラム学の知識人。地域のまとめ役で当局に目をつけられた可能性があるといいます。全然わからなかったんですよ。いつどこで裁判にあったのかって、中国共産党が人道に対して犯罪をしている。さらにムハラムさんの祖父母は2018年に強制収容所に送られました。理由は25年以上も前にメッカを訪れたこと。イスラム教徒の祖母が収容所で書いた手紙には、環境はすごくいい、食べ物も着るものもすべてあると中国共産党への感謝が綴られ、メッカを巡礼したことを党や政府に謝罪していました。本心だと思いますか？思わないです。全然思わないです。自分が信じてきたものを捨てろうとか、動物みたいに生きていくというのは、それはすごい怒りを感じるところですね。この手紙を受け取ったのはムハラムさんの叔父。中国の人権侵害を知らせるため、手紙を中国国外に送りました。それがネット上に公開されると、叔父はすぐ行方不明に。当局に拘束されたとみられています。